皆さんこんにちは。エニタイムウェアです。本日は、シズンのレオパール、キャリバー7710ですね、こちらをノーカットで組み立てていきたいと思います。5240の後継機種と言えると思いますが、ハイビート化され文字盤側がかなり回収されています。そのあたりまで一気にいければと思います。よろしくお願いいたします。
とりあえず組み立ては終わったんですけど、やっぱり曜日車がきちっとちょっと遊びがあって窓に合わないというかずれるみたいなので、これは確認してまた報告したいと思います。ひとまず組み立てはこれで完了ということで、ご視聴ありがとうございました。注油等で改善はしたんですけど、結局引っかかる曜日があるみたいで、この周りのですね注油をしてみて改善はしたんですけど、引っかかる曜日があるということで、部品自体をもう交換させていただきました。経年化なのか、あるいは磨いたら解決するのかもしれないんですけど、部品を変えることで何ら問題なく動作しております。ということで終了したいと思います。組み上がりました。こんな感じですかね。はい、ありがとうございました。